こんにちは。賢者からの3つの教え解説の時間です。本日は172ページに部下にすべての業務を任せる方法から解説していきます。大航海時代、船はすべて木で作られた帆船でした。帆船は座礁しやすく、マストの上には見張り役がいました。見張り役の仕事は遠くを見て危険を誰よりも早く察知すること。これが経営者の重要な仕事です。甲板清掃をしながら見張りはできません。見張り役には見張り以外の仕事をさせてはいけません。つまり、経営者が業務に入っていれば、この重要な経営者の役割は果たせないのです。独立当初、妻から、あなたは何も仕事をしないと言って怒られました。私の仕事は考えることで、体を動かすことではないと思っていたのですが、妻から見れば、見張り役は何もしていない人に見えるのでしょう。あなたの会社に新聞ばかり読んでいる部長はいませんか？多分、有能な見張り役でしょう。さもなくば、本当に仕事がないかです。私が部下に仕事を任せる方法は次のステップです。1. 部下は無能と思え。部下が有能と思えば、業務を丸投げし、できなかった時に怒りが込み上げて、やはりこいつには任せられないと思ってしまいます。最初から無能と思えば、部下がどうすれば失敗せず、早く仕事をこなせるようになるかを考えることができます。2. 部下は自分の手足と思え。手足は自分で考えることはできません。頭脳はあなた自身が持っています。手足が独自に失敗することはありません。失敗はすべて頭脳であるあなたの問題です。ここまでの解説を、この会長、お願いいたします。はい。頭脳です。まあ、部下に任せる時にね、よく上司が言うのが、部下ができない、仕事ができないからっていうのね。でも仕事ができないのは当たり前なの。だからあなたが上司で部下がいるわ。仕事ができるんだったらね、その人があなたの代わりに上司になっちゃって、あなたが部下になってる可能性があるのね。だから自分よりも仕事ができないのはもう当然なわけ。じゃあ自分と部下で同じ仕事をしたら自分の方ができるに決まってるんですけど、それだとね、結局自分の時間を使っちゃって、組織を大きくできない、ね。そうすると、自分はね、クオリティコントロールはすれども、手足はね、動かしちゃいけない。というところに持っていき、自分以上に早く、ね、クオリティは自分と同じものね。自分以上に人数を使うことによって、たくさんの業務ができるようにしていけれるかどうか。これがね、期待されていることで、かつ、すべては上司の方の問題。部下の能力っていうのはもう全く関係ないね。まあもちろん能力の高い低いはあって、うまくできるかできないかってあるんですけど、結局はね、すべて上司の問題で、部下の責任ってないんですよ。仕事を任せる上で。部下はできないか。そもそも無能でできないっていう前提に立てば、部下側に責任ない。すべてはね、無能な人間を使えるかどうかの上司の責任なの。だからよくね、上司が部下ができないからっていうことを言い訳にしちゃいけない。あなたが無能なんです。無能な人間だと言って使えないっていう上司側の問題。ここをね、履き違えちゃってるやつはね、任せるよりも自分でやった方がいいって思っちゃうのね。これはありえない。やった瞬間から組織の拡大はストップするから。ここをね、やっぱりね、本当に本気で考えられるか。ここがポイント。